はい、こんにちは、サルウィンです。シャドーバースの実況をしていきたいと思います。はい、こちらババン、新女の歌って縛りで出た新シャドーバース。さて、20周目ですよ。前回バンプをですね、まあカード整理と、構築を行い、バンピールのカード整理と構築を行った感じです。てなわけで、こんな形になりましたよって感じですね。とりあえずちょっとね、使えなくなっちゃったというか、進化できなくなっちゃったバンピーちゃんとかを抜いてちょっと調整した感じですね。やっとね、契約が3枚になったりとかして、でちょっとフィニッシャーとしてセクシーバンパイアを採用してみました。はい、そんなもんかなっていうか、なんか見落としてたらごめんなさいね。大丈夫だよね、なんか大丈夫かな。一応確認はしたつもりだけれど、うん、大丈夫だよね。なんか付随して女の子以外が出たりとかはしないはず。よし、行こう。さあ、行くぜ。まあ、こういうテコ入れも楽しいですね、なかなかね。さてさて。フォレストバット。主の敵に牙を向き。夜は音もなく忍び寄る。これが女の子やったらね、よかったのにな。なんかバンピーちゃんが出すやつだけ女の子になったりとかしてくれたら熱いんやけど。無理かな。ドラグーンか。なるほど。退屈させてくれるなよ。先行取った。家族を守るために強気で行きたいところだが。あー、レニーデリは置かないんだよな。ディアブリックでは握っときたいけど、まあ大丈夫だろう。前よりは構えが強いはずだ。レニーデビルなぁ、ちょっと置きたくないなぁ。他の2コス引けないかなぁ、ちょっと上から。さあ、どうでしょう。失礼。なんかね、喉が。まあ、しょうがないのかな、今。今はしょうがないと思います。ちょっとね、やっちゃってるんで、いろいろと。おや、考えてるね。まさかこのまま終わんないよな。それやめて、そのパターン。そのパターンをおやめください。てか、フィーナちゃんスリーブ持ってるね。早いね。いいね、フィーナちゃんスリーブ。私も頑張っていきますよ。まだ今日が15日だからね。頑張っていかないとね。あれ、長いな。大丈夫か？終わんないよね。せっかく新しく組んだんだから回したいな。回したいな。やらせてほしいな。嫌な予感。あ、大丈夫か。オッケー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 。重かったのかな？うん。さて。あんまよくないね。よろしく頼むよ。あんまりいい展開ではないが。よろしくな。はいっす、よろしく。ありゃー、弱いな。これは弱いやつだぞ。大丈夫かしら。普通にワードローブレーダー出しそうだな、これ。次、サディスティックナイトを打つかちょっと悩むな。多分除去されそうだしな。多分ブレイジングブレスかなんかが飛んできてバーンでしょ。もしくはサラマンダーみたいなやつ入ってるかわかんないけど。ああ、それよ、それ。バンはいつかやるもん。おいしくない。めっちゃおいしくないんだけど。俺、サディスティックナイトを取っときたいんだよな、個人的には。どうしよっかな、俺。回復あるし、いいか。ここはエンドしておこう。もう、しょうがない。弱い。弱すぎです。ゴミゴミつけたゴム。ゴブリンで2コスを持ってくる。なんかあったっけ。うわー、怖え。怖え。挑戦的だね、私も。ああ、さすがにって言ってらんないからな。素敵な夜にしましょう。逃げろゴム。ちょっと復讐状態をアピールしていこうか。さあ、ドラゴンで2コス何があんだっけ。ああ、あれか。運命ドラゴンか。なんてことはなかった。そうか、そうか。あの子は、甲賀の竜少女を回収するためのカードか。ゴブはね。ゴミゴミつけたゴム。これやってからハンドにあいつがあんなに揃うわけだ。なるほどね。ああ、これきついね。相性的には。てか、まあ、正直言うと、こんだけ事故ってる時点で割とお察しというか、なんていうか。魔法の鎧、素敵でしょ。何やっても変わんないけど。お手調べだ。魔装の鎧に取り込んであげる。
私の一部になりなさい。逃げるゴム。まああとは契約とか引いてなんとかちょっと生き量なんとかして。超絶可愛いフィーナちゃんにお任せってね。これで決める。フィーナちゃんのいるところ笑顔と勝利あるよ。私より美しいな。見つけたゴム。いやーワードローブレーダー大活躍。あ、俺よく考えたらあれか、エミリン入れてないんじゃないこのデッキ。魔法の鎧素敵でしょ。エミリン入れたいな。少し本気を出すでしょ。てか枠を作りたいとか。魔法の鎧に取り込んであげる。たまには撤退もあるよね。私の一部になりなさい。強いぜ強いぜワードローブレーダー。しかしもう3枚目は神と化してしまった。超絶可愛いフィーナちゃんにお任せってね。あんまねえな。覚悟はいいか。なんだこのやりとりみたいな。フィーナちゃんのいるところ笑顔と勝利ありよ。ピコピコ見つけたゴム。これでもう優勝者3枚進んでる。場合に私より美しいなんて。普通にサディスティックの哀悼なのかな。うん、やっとくか。一応ビーストドリル。素敵な夜にしましょう。私のものにしてあげる。でディアブリックドレインが打ちやすくなったよぐらいなんだよな。さあどうしよっかなこれって。もうそろそろやっ決まっちゃうかな、むしろコンボが決まったら負けなんだけどな。優勝者3体出されて、あだ大丈夫か、3体じゃ出ない、8位じゃないと出ないもんね、あれは8かかるからな。3体出して新たなる運命ってのはできないからね。2体でもなんか死にそうやけど、進化絡められて5点でしょ、死にそうだな相手の手札9枚でしょ。死んだなこれ。決まってたら死んでるんだけどな。死なないでほしい。行きたい行きたいよ。まあ綺麗に揃ってるか分かんないかな。まあ9枚もあればな、ある程度揃ってるし、サーチはしてるから、少なくとも優勝者は絶対ハンドにあるからな。まあ相手がバニー優勝者出してきたら負けかな、っていう感じですね。さあどうなんだい、めっちゃ考えてはるー。次女帝聞くと熱いな、ちょっとだけ。大丈夫そう。うわー女帝引きてー女帝引きてー、終わりだ。上から女帝頼む、女帝くれ、女帝とディアブリックドレイン全部もらうごめん。女帝とディアブリックドレイン超熱いぞ。あー潰すんや。逃げろごめん。潰せないしね、むしろね。女帝女帝バーカバーカ、無理ゲーですなそれは。なんで女帝引けないんだよ、ほんとだらしねえな。これ押し付けていった方が強いんかな、なんかその方がよくない。こういうの好きでしょ。あえて言ったろ。さて仕事しますか。実際そうでもそうやって勝てないんだよね。あーこれワンチャンあっちかな。いやいやいいか。なんかないかな、エンドに最後に上からセクシーバンパイア。でもこの台このターンで死ぬか、さすがに。もう竜少女竜少女竜少女新たな運命バーンって終わりかな。揃ってそうだもんね。ああ大丈夫だった。そういうデッキじゃないのか。これで二人は永遠に。ああこれじゃセクシーで終わんないか。いやわかんないぞ。ああダメだ終わんねえや。セクシー。みんなを守ろう。うわあ意外なカードが来たー。マジか、なんか打開するカード。打開できねえ、倒せるけどな。確かに倒せるけど、倒すだけじゃダメなんだよな。我が胸に燃ゆる怒りを。力に変えて脆弱なる者どもめ、命ついえても彼も仕事やね、死はついえんぞ。やる方魔法の鎧素敵でしょ。さあどうなるかな、あとのことは知らん。ああダメだ、やっぱ契約引けないと。新たなる世界を求めて。ああお疲れ様でした、負けたね。これで決める。負けまみーだ。素晴らしいか、貴様の力を認めねばならんな。ああ
まあしょうがないね。あーちょっとあれだな、エミリンの枠作ろうかな、ちょっと考えよう。あーでも枠あるかな。はい、じゃあ太陽お疲れ様でした、バイバイです。